今日、昼食にファストフード店に入った時の話。1階が満員だったので、2階席に行って座ったら、斜め前の席に4人組がいて、割とでかい声でゲラゲラ笑いながら、やらしい話をしてた。席は8割ぐらい埋まってて、中には小さな子供連れも。女ってのはさ、とかしたり顔で、話の内容もだんだんエスカレート。30代貴女の私でさえも、ちょっと聞きたくないような内容も。さっさと食べて出ようと思ってたら、30代半ばぐらいの女性が、申し訳ないけど、少し声を落とすか、話の内容を選んでもらえないですか？とやんわり注意した。バカ4人組は、俺らの勝手でしょ。うざい。とか口々に言って。最後に、一人が、頭固いねえ、おばさん、未経験。と、他の3人は爆笑。その人は、困ったように固まってしまったんだけど、4人組の隣にいた、美人の20代ぐらいの女性が、その人、子連れやし、未経験なわけないし、君ら、女見る目全然ないなぁ。と、しれっとした顔で関西弁で言うもんだから、思わず吹き出してしまった。確かに、その人は、ママ友らしきグループと子供連れてきていた。その前の彼らの女論が、頭の中ぐるぐる回って、おかしくて笑いが止まらなくなっちゃって、だんだん周りも笑い出して、フロア中、プギャーの渦。すっかり食べ終わってた4人組は、ぶつくさ言いながら、すごすごと帰っていった。すごい笑ってすっきりしたし、あのお姉さん、本当にグッジョブだった。